オーロボッツフランベチャンネル超絶変態ソワコレ後半のタイトルだったアインスペクトへようこそ。いやーねー、改めて超絶弱体化の冬が到来だね。いつものことではあるが、アルティメットがねもうこれ無理をして新型買わなくたっていい状況になってるね。運営さんかなり売り上げ落っこちてますでしょう。でティア3も弱体化され、もうこうなるとティア4をタダで手に入れる、これが賢い選択になるかもね。もういらねって損でもってタイタンだが、アトラスの正面シールド展開が7秒に短縮。そしてこれがアトラスの強靭さを支えていたシェフボイルの固有スキル。ダメージ 15% 削られるとアビリティチャージ、これが 40% 削られることとなり、これまで3回を発動できた正面シールドは1回に変更。おそらくだがサイレントでダメージノーカウントっていうやつもなくなるだろうから、一気にダメージ削られるタイタンに変わるんじゃないだろうか。ちなみにグリーンの文字は弱体化ベースでもバフと思える変更ね。デマウラーだね。こう俺はかなり効くぞ弱体化って思えるね。耐久値は16万5000削られ、さらにドット変換の持続も 1.5 秒削られ、しかもドット耐性も 5% 低下だ。いやーこれはね、ドット耐性が一気に効かなくなる。つまりホワイトグリーンのゲージが一気に増えやすくなり、そしてグリーンゲージの余力がないから、ある時点で一気にキル取られることになりそう。つまりマウラーってギリギリで耐えられたバトルって結構多かったと思うのね。それがギリ耐えられることはもう今後は期待できない。そうなるんだろうね。次にタイタンウェポンの無認と不認だね。いやこれも超絶すぎるよね。変更後のパーティクルダメージはそれぞれ 56% と 63% にまで減少から、連続ファイアリングはこれまでの半分の時間でしか持たないだってさ。いやこれあからさまだろ。みんな使える武器なくしてこれ使ってる感あるでしょ。それすらもなくなることとなる。つまり完全オワコンです。でその代わりとなると新型のボイド系か近接としてはエボラやベイロンってことになるだろうか。もはや無認不認装備のマウラーは一気に消滅だろうね。つまりこれもう最高火曜はなくなるってことだね。期待するは新型のタイタンウェポンってことで、運営は売上爆増ってストーリーだ。で次にアルティメットシリーズだが、タイタンやボットで弱体化とあるが、これはさほどではないからほぼこれまで通りを強いって感じだろう。でアルティメット武器だが、全般的には射程距離ある武器が距離による拡散、これがもろに影響するだろうね。つまり近接戦なら圧倒的な火力でアルティメットを実感できるが、距離があれば普通こんな感じだろうか。ちなみにタランとリディーマーは 70% と 83% にまで低下だ。では次はボットだね。もうこれはテスの狙い撃ちだね。フォースフィールドも物理シールドも半分の耐久値で、おまけに再生クールタイムは25秒延長だってさ。さらにまだまだこれじゃあ使い続けられるからってんで、ドローンのシールド耐久値バフも下げてっと、これでコマンだ。もう使えなくなって新型ボット購入でしょうがっぽがっぽと。そんなとこだね。でその他も似たようなもんで、ドローンとの組み合わせでバフ、これを徹底排除しましたって感じ。さあコマンダーの皆さん、もう芯が平らなくね。では次に装備武器だが、やっぱりね。もうこれ一応の ARM、中武器は 55%、軽武器は 53% まで減少。いつものことですから驚きませんよね。コマンダーまた次の新型買ってね。そんなとこだろう。ただし割合ダメージはそのまま。これでどの程度の低下となるのか、これは今週末に確認します。でいつものことではあるので驚きもしないがね、財布の紐を引き締めるまでなのだが、今回もいつものごとく新型を売り尽くすと弱体化、おそらくこれはもう変わらないね。なので今後はプレイヤーの消費額も抑えられるだろうとなると、運営はそれを見越した価格設定とデータパッドの排出率の調整、不必要なアイテムとの抱き合わせ販売もう始まっちゃいるが、より顕著あからさまな売り方となるだろうし、販売不振ならば次の新型は超絶ぶっ飛びの火力と耐久性、こうなるよね。結局これまでとなんだ変わらない。いやむしろひどくなるかもね。覚えておきましょう皆さん。それではここからはマニアックシリーズだね。で早速ご説明。前回の変態装備だが、実はあることに気づきまして、そこでもうそれならいっそ超絶変態装備またはド変態高火力装備に変えてしまえとなりました。結局ね、高火力となればなるほどフリーズ蓄積が間に合わないんだね。
なのでこれ意味なくねとなり、あ、じゃあこれね。そうして他の編成ボットからアルティメットを奪って装備してみました。まあそうなるとド変態装備じゃあちょっとカッコ悪いんで、ネーミングとしてはシンクロバーストダブル KO です。まあ、つまり一発屋だね。でこれをベンチマーク確認するとなんと 1.06 秒で、これニュークリアゼロスタートなんで、これをフルブースト状態でファイアリングだと、あ、やば 0.57 秒だってさ。いやー、これ耐久値60万を1秒以下でキルだからね。もうやばいね。もうこれは一発屋のバトルでやってみましょう。まあなかなか70メートルあたりでファイアリングって難しいね。気が焦るというか、周りからの攻撃を受ける前にキル取ろうって意識だね。まあしばらくはこのラバジャーは定番編成のつもりではあるが、とはいえアクセラレーターの11キロスピードバフ、これもあるからね。マーテトを外してってことでもいいかって。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回お会いできること楽しみにしております。ごきげんよう。